ございます。こんにちは、こんばんは、カエデさんちへようこそ。今日はね、なんか、ヒカキンさんとマスオさんが、対談形式というか、10分ぐらいの10分15分ぐらいの、動画を、対談っていうかお話を聞く、マスオさんがヒカキンさんにこのことはどう思うみたいな感じで、お話を振っていくというような形式の動画があっていて、多分マスオ TV かなんかでやっていたと思うんですけど、ね、芸能人、特に芸人さんたちが多いと思うんですけど、ね、急にさ、この1年ぐらい芸能人の人がこう YouTube に参入してきて、なんか自作だったり、中田敦彦さんだったりとか、本田翼さんだったり、女優さんの方でもね、結構、素の、普段の姿をこうね、映したり、料理をしているところだったり、メイクをしているところだったりっていう、ことをしておりまして、でそのことをどう思うっていうような感じでね、お話をしておりました。私の勝手な解釈がほとんどなんですけど、どうなんだろうね。そのヒカキンさんとしては最初はおおったか思ってたんだらしいんだけど、やっぱそのもともとの土壌っていうのが、土台っていうのが全くその YouTuber とそのテレビのタレントさんとはまた違うんで、そのやり方っていうのが全然違うよねって、で芸能人の人、芸人さんがその YouTuber が前にやってたものをやってみると、またその毛色というか、そういうのがなんか違うよね、違うなって。でそこから多分、芸能人の人は芸能人で、そのテレビの企画のような感じのものをやり始めてたりとかしてて、YouTuber の人も、人気のある YouTuber の方なんかも、脅威と思っていたけど、それはそれで、区分け、住み分けっていうのが、なんか違うんだと、脅威ではなくなったっていうことで、YouTuber は YouTuber の方で、良くなってきた、脅威とは思わなくなってきた、脅威だと思っていると思うんだけど、そんな食い込んでいくようなことではないというような感じですかね。特にそのガチスタックさんだったか、宮迫さんなんかも、見ているとやっぱり YouTuber の人とはちょっと違うよね。本当にチーム宮迫だったりチームガチスタックっていうのがあったりとかするんだけど、多分ね、他のその人たちなんかもそうだと思うんだけど、一応ね、YouTuber の企画とかいろいろ調べたりとかね、見ていて、こういうことをやろうかっていうのをね、似たようなものにやろうとしている人もいると思うんだけど、でも結局はそのテレビ局の企画だったり、そのチームカジサック、チーム宮迫だとか、本田翼さんだったり、そういう女優さんなんかもまたなんか違う感じだなと、住み分けができてるなっていう感じですかね。で本田翼さんなんかも、南明奈さんなんかも、元からそのゲームが好きっていう土壌っていうか、土台があったんで、そっちの方にシフトしてきて、で結構それで人気があって、じゃあそれプラス
ね、本田翼さんの方はメイクをする動画が上がったりだとか、アキナアキナで、あの浜口慎一さんと夫婦になったので、その時に、あのなんだろう、浜口さんにの朝食用のなんか食べ物を料理している動画を上げたりだとか、で他の女優さんなんかでも、今何々をしようかと思っていますとか、料理を作ろうと思ってますっていうのをやってたりとかしてて、うん、まあね、本当にさっきも言ったように住み分けというかさ、まあそれぞれの芸能人は芸能人で、まあその中でね、こうライバル視している人がいると思うんだけど、うん、まあそれで住み分けしてるなっていうのがありますね。で、やっぱりその中で、あ、これは違うなと思う。YouTuber とも、その芸能人の中とも違うなと思ったのは、やっぱ中田敦彦さんは、その学校というか、中田大学みたいな感じでやってて、もうあれってほとんど学校だよね。オンライン授業みたいな感じでやっていて、まあ私はね、全部見たわけではないんですけど、全部の動画見たわけじゃないし、一本丸々こう見たわけではないんですけど、やっぱりその一つの歴史とかそういうもの、社会とかそういうものの一つの言葉を深くこう掘り下げて、まあ聖徳太子な、聖徳太子の、まあ、こういう人だったとかで、あの現代の政治の中で、まあ、気にな、多分中田さんがこう気になった事柄を深く掘り下げて、でそれを、まあ、教科書とかね、そういうのに載っているプラスアルファで、中田さんがこう知った掘り下げて改めて知ったようなことをこうプラスアルファでこう教えるというような、そのなんだろう、学校というか大学というかオンライン授業っていうのもそうだし、ね、予備校の先生みたいにこう、ね、いろいろと教えてもらうと、まあそれね、それもね、やっぱ賛否両論があって、いやそれ違うでしょっていう言い方のね、ものもあったりもするし、まあそれはね、見ている側の情報の整理をしてて、で実際にね、その人が予備校とか地区とかそういうのを見てて、あ、どっちをこう取るかなだと思うんだけどね。うん、あとはその江頭さんか、江頭さんもまあザユーチューバーっていうようなものもね、メントスコーラじゃないけどそういうのもやっていって、うん、とかやっぱりちょっと前にね、ヒカキンさんもそうだし、東海オンエアかな、東海オンエアの皆さんなんかも、普段買わないようなブランドもの一つの時計で何十万とか何百万とかっていうような時計を買いましたとかってやってたじゃないですか、数ヶ月前かな、なんかのね動画で多分やってたと思うんですけど、まあそういうことをやってたりとか、まあ、ある意味ね、後追いみたいな感じでやってたりするんだけど、まあそれはそれで、なんだろう、いやらしさがないっていうか、まあ、本当にたまにね、エガちゃんのその動画を見ることがあったりとかするんだけど、まあ本当に誠実なやつって言い方が失礼だけど、まあそういう人なんだなって。やっぱ出始めの頃ってすごく、うわこいつ、ね、気持ち悪いみたいな感じでそう思ってたんですけど、やっぱ、ね、日本東日本大震災の時なんかもそうだし、熊本だったりとか、でそういうところで、まあ、ボランティアをやっているっていうのを知って、まあ改めてというか、あ、こ
こういう人なんだって、改めて評価が上がったというか、私は何様なんだよっていう感じなんだけど、あ、普通にいい人じゃんっていう感じなんですよね。やっぱそのテレビの影響もあって、って思う時があるけど、まあ、その動画を見たりとかしてて、普通に、あの映画ちゃんのことが好きです、大好きです、誠実な人なんですよねっていう、ね、そういうお手紙とか、ね、あのツイッターなり、YouTube のコメントを読み上げているスタッフさんもそうなんだけど、まあ、そういう話を聞いて、照れる江頭2時50分いて、まあこういう人なんだなっていうイメージがね、改めてこう、まあ真面目な人だな、なんだねって、それは伸びるわと思って言いましたね。で、まあヒカキンさん自体もね、まあさっきも言った通り、住み分けがすごくいい。驚異的なものもあったけど、まあ、今はもうね、うわこいつ怖いっていうことはあんまりないなっていうのは、まあ多分お互いに刺激をし合っているっていうような言い方をしていて、でこれからね、まあすごく人気になるなっていうのは、なんて言ったの続けていれば、今ね、芽が出ないとか花が咲かないっていう人たち、まあ、底辺って言われてるようなね、もう登録者数も100人200人ぐらいの人だとしても、そのいずれね3年後5年後ぐらいに、まあ芽が出て一気にこうね、1000人以上、1万人っていうことはな、もしかしたらないかもしれないけど、一気にね、そんくらい増えるっていうことは少ないかもしれないんだけど、まあ人気が出てくる人は、そういうね、ずっと続けていく人が、まあ芽が出てくるよっていうようなこと言ってましたね。まあ、その中で試行錯誤をしてて、ちょっとずつそのやり方とかスタイルとかが変わってきて、まあ、それについてくるファンの人たちっていうか登録者の方が、まあ、来ると、いうことで、まあ、誰とは言ってないですけど、まあ、ヒカキンさんがこの人面白いかもって思って、まあちょっとなんか声かけたのかな、ツイッターか、ツイッターじゃないか、まあそのなんかなんか集まりがあった時にちょっと声かけてたらしいですよね。でその人に、面白いと思うよって、何年やってるのって聞いたら、僕はもう3年前からやっています、4年前からやっています、そうなんだっていう話をしてて、私もね多分そんくらいの話をしてると思うんだけど、全く変わってないまあね、本当に変わってなくて人気が出る人と、変わったなね、こう変わっていっても人気が出ない人もいるだろうから、まあ、そこもね何とも言えないんですけどね。まあでもほとんど一発屋って言われてる人たちも そこまで行くのに結構変わってたりするよね。どういう系風になるなったらこう一発屋と呼ばれるしたりしてて、まあそこからまた多分変化することが多いと思うんだけど、でほとんどの人がね、その芸人さんもそうだと思うんだけど、変化しないで不発でなってて、でそこでもう踏ん切りを
ね、辞めちゃって人気が出るぞっていう時に辞めちゃって、もう本当に一般社会に溶け込んでしまったっていう人がまあ多いみたいですよね。このままね力をつけていけば、その1000人以上、5000人、1万人登録者数が増えていくのに、なんでそこで辞めちゃったのかなとか、動画は上がってないけどなんだろうと思って、まあ前の人たちに聞いてみたら、あの人辞めちゃいましたよっていう人が多かったらしいっすね。うん、そうそう、意外にそうだね、ヒカキンさんだったり、まあマスオさんもそうだと思うんだけど、はじめ社長だったり、まあ、瀬戸さんなんかもそうだと思うんだけど、この人面白いかもねってボソッと言ったことが、人が、あ、瀬戸さんもこの人見てるんだ、じゃあ面白いかもと思って見始める、その流れ出すっていうかさ、うん、人もいるだろうけど、まあ見始めて、あ、この人面白くないっていう人もいるだろうからね、登録しない人もいるだろうし、まあ、これからね変化していくだろうという思いも願いも感じて、まあ、登録してくれる人もいるだろうけどね。すげえ16分も喋ってるだから、でもまあ YouTube なんだろう、芸能人がやるのにはどうなんだろう、いろんな結構有名人がやっちゃうと、もう大半の人が、まあ大体の知ってる人が多いんで、これ以上知る伸びしろみたいなのが、なんか他にね意外なものがないと、まあ、登録したいしても面白くないんだろうなって思う人もいるだろうし、うん、意外にね、うん、っていう感じかななんか話がそれちゃいましたけど、皆さんどうでしょうかね、もしよろしければご意見いただけたらと思います。それでは皆さん、さようなら。